どうも、マッシーです。今日も楽しく法律を勉強していきましょう。今日のテーマはこちら。アルファベットデザイン事件です。デザイン力がアップする日本語フォントとして、カナタとヒナタというものがあるのですが、ポスターに使われると、それだけで情緒感があふれてくるのに、子供の名前がカナタとヒナタですという人がいると知って、さらに感動してしまいましたね。さて今日は書体の著作権が問題となった事件を紹介してみたいと思います。一旦法律上どのようなことが問題となったのか、この点を知っておくことは皆さんの人生にとってきっと役に立つ知識になると思いますので、最後までご視聴いただけたらと思います。ではどんな事件だったのか見ていきましょう。八木輝興さんが八木ボールドという名前でデザインしたアルファベットの書体を制作しました。ところが柏書房から出版されたニューアルファベットなどの出版物の中に八木さんの書体が無断で掲載されていました。そこで八木さんはその出版の差し止めなどを求めて提訴しました。八木さんは、柏書房は私に無断で私がデザインした書体を書籍に掲載して販売している。私のデザイン書体は著作権法第2条に規定する著作物たる要件をすべて具備しているので、著作権侵害を理由に出版の差し止めと慰謝料として約106万円の損害賠償を求める。と主張しました。これに対して柏書房は、我々が出版した著書ではとにかく不足しがちだった書体デザインを紹介しルフすることによって書体デザインの分野で一研究資料を提供しようとしていたのだ。そもそもアルファベット、カナ文字などの表音文字は何ら特別の意味内容を持たず、文字がそれぞれ単独で思想または感情を表現するものではないので著作権は発生しない。アメリカの裁判例でもデザイン書体やタイプフェイスは著作権法に言う創作性を有しないとしている。と主張しました。そこまで。これらを受けて東京高等裁判所は特定人に対し書体について独占的排他的な権利である著作権を認めることは万人共有の文化的財産たる文字等についてその限度でその特定人にこれを排他的に独占させ著作権法の定める長い保護期間にわたり他人の使用を排除してしまうことになり容認し得ないところである。問題となった文字セットを客観的に見てもタイプフェイスとして文を組み立てる上での実用的利用目的のためにそれぞれのセットはアルファベット、各種記号、数字の順に配列されたものとみられ、この配列形態によって鑑賞の対象として絵画や彫刻などと同視できる鑑賞美術の著作物を創作的に表現したものとは認められない。よって八木氏の控訴を棄却する。と判決を下しました。今回のケースで裁判所は万人共有の財産である
文字記号の表出に不可欠な書体はその限度で排他的権利の対象とすることは許されないとして著作権法上の保護を受けないとしました。ただし書体をデジタル化してコンピューター上で表示印刷できるように作成されたフォントに顕著な独創性がありそれ自体として美術鑑賞の対象となりうる美的特性がある場合には著作権法によって保護されるとした裁判例もありますので十分に注意する必要があるでしょうね。以上エンタメ法学でした。ではまた。